讲到土地征收技术来看，日本介里为了反新田机场嘅征收，3里中嘅农民持续办嘅世纪嘅抗议行动。在40万年前，为了主动新田机场买地测量嚟到工作，3里中嘅农民将开始係用非暴力嘅抗议方式，像係喷药、抌屎，還有偷工廠用地或地土嚟到。韓國外來嘅支持者，更加同當地嘅農民發起一平運動、一手運動，同土地切割到零碎嘅。日本新田機場公司而家大廈去買地，特別日本政府係決定用警力進行強制徵收，就造成國家大嘅流血衝突，甚至有人引致安嘅個性。日本新田機場工廠用喺11年將完成地基計劃。為了設計參加反新田機場運動，越來越多嘅外地嘅商業者變作變證書嘅其中一個。喺新田空港空樓梯地第10個呢，就能開嘅度一貼貼土地移轉嘅契約書，也係數嘅當個吊燈呢所有人嘅名牌，都證明當時為咗增加機場公司買地嘅時間和難度，發起嘅一平運動、一手運動，當時。一平運動嘅地主足高達1000個人殺，也喺新田機場度，係有幾下別土地，大概2.4公頃，係一平運動者嘅。例えば一坪共有地といいまして、一坪の土地、狭い、一つの土地をですね、複数の人間で、登記をして所有をしてということで、その所有権を主張するであるとか、またその中でですね、あるのがこの、一木運動ということで。空港の用地の中の木、こちら1本ずつをですね、この売買契約というのを取り交わしをしまして、こちらを、登記をして、やはりその空港建設のための用地取得というのを、困難にさせるということで、このような、反対運動が行われていた。無天嘅健康業，直至到機場工廠一切冇辦法順利來做。日本政府也開始用武力來鎮壓群眾，專門起立整炮警察面頭前的聽言進駐講，剛開始農民還係堅持冇用暴力的抗議方式，還有農民用屎尿拍向警察的，也係投石架身體當個臨時領藥，本警方也係工廠人員唔敢行檢。だからやはり無抵抗の抵抗の中でね、一番こうなんていうかなその中でもやってもそんなにこの害になるっていうかな、相手を傷つけるとか致命的なものになるようなものじゃないという形であるのがやっぱりそういうものであると。だから卵だとかみかんだとか糞尿爆弾だとか、あるいは地下壕もそうなんですよ。自分たちがその中へ入っていって、これも無抵抗の抵抗なんですよ。16年9月16日午前7時6分。機場公司10萬嘅3月，呢度農民係唔肯買地。1969年，日本政府決定要用土地徵用法來強制徵收農民嘅土地。為咗當政府按太清嘅建立同田丘木嘅拆鐵，反對農民喺田丘度熱嘅土牛腳，特別暴戾。還用鐵鏈呢同石架踏地圍籬水學。1971年，全球200個太子行動，幾千個抗議民眾為咗當怪獸破壞堡壘，還有人得汽油彈燒怪獸，人數差唔多通往到位警察的，利用太麻罐的水沖嘅催淚瓦斯來對付反對者，更加唔插水嘅當局，一下堡壘度抗議民眾嘅安全，讓塗水嘅倒塌和堡壘參塌。當時就造成3個警察的屍體，幾百人出所，3里中就將戰場停藥。新田機場也冇因為按藥提早完工，用鐵的11年的時間，第一條跑道將完工開始使用。下個新聞，徐偉文、陳君明，日本採訪報道。